はい、酒好きな元新潟人の飲酒動画始めていきたいと思います。今回は、これ酎ハイですね。アイスジン、サントリーのアイスジン、レモン&ライム、レモンプラスライム、ジンソーダ、レモンプラスライム、アルコール度数 7%、ジンとソーダがマッチ。これ以前飲みましたよね。なんだっけ、アルコール度数高いこういうやつじゃなくて、缶のやつじゃなくて、あの瓶のやつ、瓶のやつっていうか、40% ぐらいのあのジンね、アイスジンっていうジン飲みましたけど、それのまあ割り剤ですかね。レモン、ライム、新石酒使用、ボタニカル由来のジンの爽やかな香りとレモンライムの果実感が楽しめる爽快なジンソーダ。原材料名がスピリッツと糖類と酸味料と炭酸ガスとなっております。まあジンソーダだからな、トニックウォーターだったら美味しいんだけど、どうでしょうか。カパーああ、でも、ほんのり甘いですね。うん、糖類入ってるからか、若干甘いですね。うん。うん。若干砂糖入ってるな。うん。うん、そこそこ、美味しい。あれ？俺そういえばまだあれ飲んでなかったっけ？あ、これだね。あ、違う。まだ飲んでねえ。まだあれです。アイスジンの25度のアルコール度の質のやつがあるんですけど、それはまだ飲んでないようです。うん、まあいいや。今度飲みましょう。そっか、サントリーってあれか、ビーフィーターも作ってるっていうか、あれか、ビーフィータージンを販売してる会社か。それだったらこのアイスジンよか、やっぱビーフィーターの方が美味しい。多分っていうか、間違いなく。間違いなく美味しいでしょ。ちょっとね、今ね、カレーを作ってまして。そう、関係ない話をすると、今日ですね、業務スーパーに行ってこちらを買ってきました。じゃんじゃんじゃん。業務用ジャワカレー。これね、業務用なんですよ。で、なんだ、普通の市販されてるジャワカレーと味が違うらしいんだよね。ああで、1キロ入ってます。1キロで確か700円ぐらい。安い。激安です、うん。もうね、ジャワカレーの辛口とかじゃないんだよ。もう固定なんだよね。業務用ジャワカレー。辛さ度数が4って書いてあるんで、5個中の4なんで、結構辛いみたいですね。ジャワカレーって結構辛いで有名なカレーなんですけど、まあ、辛口の方が辛いみたいですね。市販されている辛口のジャワカレーの方が美味しいらしい。辛いらしい。うん、まあ、なんだけど、
非常に重い。まあ、業務用スーパーでも。これ普通に1キロのね、カレールー買うとね、いくらすんだ ?1400 円くらいすんのか。違うな、1400円しねえか。うん。1000円オーバーするよね。普通ね。だけど700円で売ってる。いいです。なんで買いました。いくらすんだろうな。ちょっと待って、140g の、で、100円だから、いくらすんだ あれ大して変わんない？もしかして。あれ、安いと思って買ってきたんだけど、大して変わんないパターン。ちょっと待ってね。140、1000割る140で、かける10だから。あ、ごめん、大して変わんねえや。多分大して変わんないじゃないか。激安カレーで有名なこちら、溶け込むカレー。これがね、1個100円だったんですよ。で、これが 140g で100円なんですよ。140g で100円なんで、140×7。あ、ほとんど買わないですね。ほとんど値段買わねえや。なんだ、業務用スーパーだからさ、安いのかなと思ったけど。そんなに変わんない？ここまで。あれ確か700円だった気がするんだよな。ちょっと待って。もしかしたら、600円だとかいうパターン。あ、でも700円だわ。はは、変わんねえ。変わんねえけど、でもジャワカレーは高いからね。とろけるカレーだっけ？溶け込むカレーか。は安いけど、ジャワカレーを普通に買うと高いです。1個150円ぐらいするんで、うん、高いです、うん、うん、ジャワカレーは高いかな、結構。1個150円ぐらいするでしょ、うん、ということで、うん、まあ、うまいはうまい。まあ、ちょっと甘いんで、うん、レモンジュースみたいなのと割ってるような感じかな、これ。ソーダっていうよりはちょっと甘いので、コク、甘み、若干甘い香り。まあ普通ぐらいでいいな、これ。これは三つ星ぐらいでいいな。2233です。ご視聴ありがとうございました。